皆さん、お元気ですか？牧師 YouTuber の菅野直樹です。出前牧師菅チャンネルにようこそお越しくださいました。どうぞお入りください。最後までご視聴お願いいたします。またグッドボタン、またチャンネル登録、またベルマーク押していただいて、引き続き聞いていただけたら嬉しいです。本日は3月20日水曜日、春分の日ですが、今を生きようという題でお話をいたします。今を生きよう。イエス・キリストは、明日のための心配は無用です。明日のことは明日が心配します。苦労はその日その日に十分ありますと教えられました。明日のことを心配しないっていうとね、まあなるようになる。けせらせらみたいなね。なるようになるさみたいなね。そういう自然体で生きることも素晴らしいですよね。でも私たちは明日に向かって希望を持って夢を持って力強くね、計画的に生きていく。しかも全力で生きていく。なるようになるだけではなくてね、私たちは心配しないけれど、今日を一生懸命生きる、そんな生き方をしていこうじゃないでしょうか。今日を一生懸命生きることで、明日への心配を全部追い出してしまうことができる。マタイ6:27、あなた方のうち誰が心配したからといって自分の命を少しでも伸ばすことができますかと言われました。明日への心配をやめる。そして今に集中する。皆さん、明日と今ってね、同時に集中できないんですよ。まあ、例えば東京タワーと東京スカイツリータワー。まあ、二つ。まあ、富士山でもいいですけどね。まあ、東京タワーと東京スカイツリータワー。想像できますよね。あの日本のあの塔、同時に見ることできるでしょうかね。難しいですよね。東京タワー見てるときはスカイツリー見えない、スカイツリー見てるときは東京タワー見れない。二つ同時に人はできないようになってるんですよね。明日への心配、そっちに傾いてるときはね、今を集中できていないのです。あの橋のたもとに来てから橋を渡るように、どうぞ未来の心配は未来になってから、今に集中して生きていってください。イエス・キリストは今日一日というその枠組みの中だけで生きよう。明日と昨日の心配は締め出して今日一日だけを生きよう。そのように教えられるのではないでしょうか。今日こそが唯一の日なのではないでしょうか。どうぞ今日今を生きていきましょう。ホザーナ、ホザーナ、ホザーナ高らかに、ホザーナ、ホザーナ、ホザーナ高らかに、主よ宝かに。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。その時までごきげんよう。さよなら。